こんばんは、タスクです。今回はパスファインダーのグラップルについて徹底解説していきたいと思います。グラップルは基本的にどこへ行きたいかを先にイメージしてから指します。あそこに行きたいからここに刺そうとかっていうのを瞬時に把握する、想像力って言ったりするんですけど、行き先を先に決めるっていうことで、まあ、予測とかができる人の方が結構向いてるかなと思います。刺したところを見るとこうやって戻るっていう性質があります。これを利用すると後ろに行ったかと思いきや戻ってくるみたいなことができます。あと細かいんですけど、こうメイン武器が弾切れになれましたっていう時に切り替えてすぐにグラップすると武器をもう持ち替えてるっていう高速の武器チェンジができます。グラップル中に後ろのキーを押すとこう減速します。まあ、これで、登れたい場所とかを調整したりしますね。グラップルが切れる条件なんですけど、僕はグラップルをスペースキーに割り振ってるんですけど、もう一回スペースを押すと切れます。もしくはしゃがむキーを押すと切れます。視点を動かして見切れると切れます。あとは障害物ですね。こうやってブチって切れる。グラップルはドームシールドに弾かれてしまいます。ここからはグラップルの飛び方ですね。基本中の基本、この真ん中のクロスヘア、今黄色いと思うんですけど、これが青になったらグラップルが刺さります。遠くに刺せばそれだけ遠く飛べます。ここで刺したらこんなもん、こんくらい離すとこんだけ飛べます。この19メートルから21メートルくらいのこの距離感の感覚が身についているかどうかっていうのが上手い人との決定的な違いになるんじゃないかなと思います。で、ちょっとさっきからやってるんですけど、刺さった瞬間にジャンプを入力する。もう刺さってからですね、刺さる前にジャンプはちょっとダメです。刺さったジャンプです。これをしないと、そして着地時にスライディング、まあ、しゃがみキーを押してそこからジャンプ、まあ、バニホみたいなことをする。しゃがみキーズザー、こんな感じ。今は正面しか向いてなかったんですけど、これを視点を左右に振る、視点を振るときにキー入力も一緒にしてください。やってみると、右を向いてみる、左を向いてみる、こうすると距離が伸びます。感覚としては45度くらい。個人的にはこうホワーンって感じ、ホワーンってホワーン、これよりもカクカクってした方が好きです。この味、どっちでもいいです。グラップルとジャンプについて2種類やり方があって、1つ目はさっきやった刺さったと同時にジャンプ、これですね。もう1種類が刺さったと同時にジャンプせずにここでジャンプ、テイク移動ができるって感じですね。コツは移動入力、右でも左でもいいんで、向きながら移動キーを押して刺したところ到達するだけでジャンプ、こう避ける感じ。とにかく視点移動とキー入力が大事ですね。斜め入力しても横移動だけでも、まあどっちでもいいです。勢いつけたかったら斜め入力、ここまでが必ず覚えないといけない基礎ですね。で、次に実戦で頻繁に使用するから覚えるべきグラップルを紹介します。まずは一般的なグラップルですね。こういう高いとこだったら刺した瞬間にジャンプ入力をしていません。飛び越えるだけだったら刺した瞬間にジャンプして高さを出してます。左に行きたいのであれば左を向くんじゃなくて右回りをする、遠心力を使うイメージ。左行きたいのに左向いちゃうとなんかすっごい難しいです。できちゃったけど、しっかり
向いてる方向の移動キーも押してください。ちなみにさっきのは斜め入力していません。言葉にすると右入力、左入力、前進キーはさっき一切押してないです。別に押してもいい。右入力、前進、左。次は長距離グラップルですね。ちょっと違いを見てほしいんですけど、見てわかると思うんですけど飛距離が全然違いますよね。最初にやったやつは斜め入力してないやつ、2番目にやった遠くに飛んだやつは斜め入力してます。でステップに分けたらわかりやすくて、高さを出したいんだったら3ステップ、低く飛びたいんだったら2ステップ。高さを出す3ステップは1、2、3。低いやつは1、2って感じ。高さ出すときはこの2ステップ目で高さを出してるって感じ。とにかく視点移動が大事ですね。1、2、3。1、2、3。でもいいし、2ステップ目をかっこよくしたいんだったらぐるーんって、ステップ3では軌道修正も行ってください。高さを出しちゃうと、遠くにふわって飛んでる分被弾しやすいんで、低く飛びたい時もあるんですよね。そういう時はもうなんていうか1ブンって感じ。しかもこれはねよく飛ぶんですよ。よくグラップルは振り子のイメージって言うんですけど、その通りで最大限大きく膨れるイメージ。この膨らむ時に斜め入力ってことだけでも覚えて帰ってほしい。斜め入力、前進、左、斜め、前進、左。あ、ちょっとずれた。こんな感じ。長距離グラップルのデメリットとしてはスピードがつくんでコントロールが難しい。とにかく飛距離を出したいわけじゃなくて、中距離の敵に詰めるだけだったら斜め入力なしでこうやって、もうこっちの方がいいかもしんない。安定する。敵の裏を取りたいとかじゃなかったら飛距離出すぎてあれーみたいな、取りすぎちゃう。状況に応じて使い分けてください。まあ、どっちも使うね。こういう崖を登るときとか、斜め入力しないと勢いがつかなくてふわっとなったり失敗したりしますね。斜めで入ると勘違いしないでほしいのは、こういう最短で確実に上を取るときとか、こういうただ刺すだけっていうのもします。高所から降りた際の硬直時間をグラップルで上書きすることができます。慣れるまではタイミングが難しいと思うんですけど、着地する前にグラップルを出して刺さるタイミングでジャンプして前進する。これができるようになると生存率がめっちゃ上がるんで、ぜひ覚えてください。あとはさっきもやったんだけど、ちょっとした壁を登るときグラップルを使います。前進キー一切押さずに後ろキーを押しながら刺してジャンプでもいい。これをすると一瞬後ろ下がるんでこういう動きになります。次が返しグラップル。1階から2階へ移動したり、室内から屋根上を奇襲したり、まあ、あらゆる場面で使用しますね。こういうやつ、狭いところをくぐるときは姿勢を低くしたいんで下を向く感じで、こう上で被弾して回復するために降りて返しグラップルで宣戦復帰みたいな。行き過ぎると思ったら逆キーを押してスピードを減速するみたいな。僕はねこう視点をぐるっと激しく振ってるんですけど、軽く振り返るだけでもいい。まあそっちの方が行き先を追えやすいですね。こんなゆっくり行き先を見るだけでも大丈夫。
刺した時に下見て、あとは刺したところを見るってことで、ちょっと説明します。これが普通の長距離グラップルです。返しを使うとこんな感じ。お、ふざけん。上取った、上取った。来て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 ほしい。例えばここダイナーのとことか、こうやって登ったりします。グロータワーとかそうなんですけど、1階に降りてバーッと漁って、2階を漁って、漁ったらまた3階にっていう感じでやると効率よく漁れますね。サルイバルサルイ、余裕が。グラップルは何も地面や物だけに刺すわけじゃなくて、建物内や洞窟では天井に刺すことも多々ありますね。とにかくね、ちょっと下を向くことがポイントかな。シンプルに下から上に行くときはこれでいいんだけど、下向かないと浮き上がって天井に当たっちゃうんですよね。建物関連でもう一つ、低い物体に対して刺して移動する時も下を向くイメージでぶつからない方向へ移動入力をしながら移動先を見る、まあ、こうすることで狭い場所でも移動が可能です。斜めで入ってこう移動するとか、ここまでが実際によく使用するグラップルですので覚えて帰ってください。次は応用ですね。システクニックではないけど使えると戦術の幅が広がるやつ。まずはそうだな、垂直グラップルとグラップル回避かな。どちらも戦闘中に攻防として使います。覚えてるだけじゃ実際の戦闘中にできない系のテクニックですね。何度も意識して使って体に馴染ませる必要があると思います。垂直は真下を向いて刺してジャンプ、すぐしゃがみで切る。ちなみに僕はこれめちゃくちゃ苦手です。グラップル回避は別の動画で詳しく実例解説してるんで、そっち見てほしいですね。打ち合ってる時、あ、これ打ち負けるっていう時に冒頭でやった武器チェンジもします。危ないと感じたらとっさにこういうのができるかどうかが上手い人との決定的な差だったりするかな。次は落ちたと見せかけて戻ってくるやつ。応用の中ではこれが一番使うかな。ここに降りてジップハウスを攻めるとしましょう。素直にジップ渡っちゃうと撃たれちゃうから落ちて
移動するみたいな。味方全員で同じとこから行っても撃たれちゃうから、自分だけ降りて別車線を作りに行くみたいな感じかな。あとは通常より高く飛ぶやつで、この青くなったら刺さるんだけど、ちょっとずらす。本当にちょっとだけずらして黄色の状態で刺すと、なんかおかしいの分かりません？普通に刺したら左腕が見えてると思うんだけど、黄色い状態で刺さったら左腕が見えてなくて、これもスピードも距離も伸びます。 1.5 倍くらいかな。まあ、簡単にする方法はちょっとずらして伸ばす移動、わかるかな。今ちょっと右にずれたんだけど、フックの先端じゃないとこに当ててやる、体で。だからね、左腕にこうやって戻っていくから、右側よりも左側でやった方がかかりやすいっすね。とにかくこの先端に引っ掛けちゃダメなんで、ちょっと待ってから刺す。どこに刺さっとんねん。上から下に行くグラップル、まあ、これは難しいんで、まあ、無理に覚える必要はないかな。例えばまあすごい失敗しやすいのは、こうやってこうなっちゃう。行きたいところをねちゃんと通さないといけない。で視線を低くして入る瞬間に行き先をちゃんと見るっていう、結構シビア。屋根上から室内を攻めるときとか、こうやって、まあこの場合はちょっと撃たれまくっちゃうんだけど、応用っていうか、まあ一応敵に刺すことができます。逃げる相手を捕まえるときとか、これやるとクリップが映えますね。あとは引きグラップルかな。刺すときに下がりながら刺すと一瞬ためができるっていうか、これはね無理にしなくていいです。僕はねもうついやっちゃうから、もういつでも引いちゃうんだけど、もう僕の場合は完全に癖です。だけどやっぱ距離は出るな。冒頭でなんか19から21メートルくらいが刺さるよって言ったんだけど、こんくらいの近い距離でグラップルを刺して遠く行きたいっていう時に、強制的にバックスライディングで刺して距離を稼ぐみたいな、これとっさの判断はまあちょいちょいします。バックスライディングしなくても敷いてグラップルすることはあるかな。まあやりたい人だけどうぞって感じか。想定よりめっちゃ長くなってしまったんですけど、グラップル講座これにて終わろうかなと思います。